急いでちょっと流してきました。キッチンの漂白してたんです。部品とかいろいろ、おいちゃんありがとう。ショールームが新しくなって今日は今日まとめ、なんかクリップハマってるんだよね。ちょっとタータンさんありがとう。髪の毛を短いのにもかかわらずなんかまとめるのにハマってるんです。はい、こういうクリップハマってるんです。短いのにね楽というか、そうまとめたい。暑いじゃない、だからなんかあと寝癖とかなっててもパパパパってやったらまとめれるからしちゃうんですよね。斉藤さんありがとう、葵ちゃんもありがとう。結構クリップ使ってないのがいっぱい家に、なんか前に買っといたのに使ってなかったからなんか使ってみてる。楽なのよね、いいよ、めっちゃやっぱいいよね。まあ夏ならではかな、まあ、秋でもしたいけど。こんにちは、こんにちは。おかゆさんありがとう。短いのにまとめるの女性の髪型一番好きです本当ですか、本当ですか。少し大人の感じがします。そうなんです、ちょっとね、ちょっとね、そうね、2つツインテールよりかは全然大人っぽく見えるよね。わかります。突然ゼロになった。わー、クロちゃんありがとう。今日は月曜日9月11日でも今月はなんか割と余裕がありそうな気がする。まあコンサートでさ、やっぱ10月
そして11月は周年で、葵ちゃん、ルナちゃんありがとう。でなんかバタバタしてそうだなとは思うんだけど、この9月はなんか割とちょっぴり落ち着いてる気がしてるんだよね、スケジュール的に。でもコンサートがあるから、そのね調整期間じゃないけど準備期間できるから、まあ、ありがたいなとも思いつつ、そうちょっと遠出できそうだなってそう思ってるんで、ずっとね本当に遠出がしたいって思ってて、夏休みとかもなかったからちょっと遅れてきた夏休みというか感じで行けたらいいのかなって思ってて、そうさえちゃんと計画立ててるんです。そう今月はねちょっと直感バタつきはないというか。3連休 USJ 行ってくよ。いいね、まあ、ちょっとね USJ は行ったからね、そうこんにちは。ちょっぴりこう気分転換する時間も大事かなってちょっと思ってるんで、今月はそういう時間を大事にして10月頑張って、10月終わっても多分11月も中年だから頑張んなきゃね。そしたらもう12月が来ちゃうから、そうもう今月だけはちゃんと休養できる時はしたいって少しは思います。でもまあ1週間マジで頑張ったからね、先週も本当先週だっけ、先週がね本当にさ充電の9月にしたいなとは思ってるけど、ずっとバタバタしてたからさ。サイちゃんと二人で温泉とかかな。そう正解、温泉旅に行こうって。MK さんありがとう。でも2人ともねあんまり長風呂得意じゃないタイプなんだかなんですけど、ちょっとのぼせないようにしないとね。お盆あたり休みから忙しそうだったもうね、まあ、なんだかんだずっと、まあ、バタバタしてた、なんだかんだね。10月から年越しまで、そうそうだね、バタバタしてそうだよね。マツくんさんありがとう。そうマジで気をつけます。さえちゃんの温泉女子に待機中伝えとくね。何々さんって人がなんか言ってたよ、もうその人嫌いって言うと思うよ、さえちゃん気をつけな、私が密告するよ。葵ちゃんありがとう。5分でのぼせるから分かるよね、のぼせちゃうよね本当に。そうでもなんかさえちゃんあと USJ も一緒に行ったりしたけど、なんかそのなんだっけデジタルデトックスだっけ、なんか携帯っていうかその SNS から一回こう離れたいみたいな
こともあるんだよね多分。忘れたいというかそういうさ SNS ばっかりさいつもこうやんないといけないこともあるからさ、でもそういう旅行の時はちょっとこう忘れて純粋にこう楽しみたいみたいな感じな、そうあれらしいから、だからあんまりさえちゃんマジで全然撮ってなかった写真ね、全然撮ってなかった。むしろさえちゃんが撮ってくれてたね、なんか映るんでそのカメラで撮ってくれてたりで、アイリの方がね充電めっちゃ減り早かった。私が全部道とかあの検索とかネットで調べるのも私が全部やってたから、そう私めっちゃ充電減り早くて、さえちゃん持ち運び充電器もしなくてもね1日持ってた。マットさんありがとう。そうなんですよ、なんかねデジタルデトックスはねまあしたいよねって思うけど、難しいけどね、あんまりなかなかできないんだけど。あもうそろそろ6時になるじゃん。9時になっちゃうよ。ヤスさんありがとう。ショールーム見てる時点でデトックスできないよ。そうなの、見るっていうのはいいんじゃない、でも見るだけなら自分からまあ何か発信するとかだからさ、アイリたちはそういろいろあれなんだけど、配信はねできるとは思うんだけど、あそうマスカット狩りに行きたくて、マスカット狩りマスカット狩りに行きたい、シャインマスカットブドウ狩り、そう行きたいんだよね、シャインマスカット大好きだ。私もアップデートしたよ、ショールーム。葵ちゃん、MK さん、ありがとう。お高そう。3000円とか書いてあって今。どうなんだろう。よし。ちょっとなんかいい、なんかあったら教えてください。大分とかにね、ちょっと行く予定なんですけど、ありそうだよね。では6時になったのでちょっと終わりたいと思います。ちょっと早かったけど、またできる時にします。後でメールも送るね。じゃあランキング見ます。13位ピッさん、12位カイトーさん、11位マサタンさん、10位フランさん、9位クロちゃん、8位 MK さん、7位ホクピグさん、6位キャスさん、5位おかゆさん、4位ドマさん、3位タートンさん、2位アオイちゃん、1位ダイちゃんです。ありがとう、おかゆありがとう、ありがとうございました皆さん。ではまた後ほど、バイバーイ。